ただいま。いや元気にしてたかい？おうひなた。風間えもだね。何？乗ろうか。アリーさん。ただいま。かわいい声だね。天太くんしっぽ邪魔。イチャイチャし始めた。と思ったら喧嘩になった。どういうこと？どういうこと？何した？いや、ちょっと落ち着こうか。うん。くすぐったい。くすぐったいよ。